子供の頃からの夢であった結婚式を挙げ、幸せの絶頂にいた一致。結婚式に招待していない義士が来て大暴れした上に、一致にひどいことをされたと暴露してくる。それを聞いていた一致の妹の一言で、さらに義士の行動がエスカレートしてしまう。一致は無事に、結婚式を終えることができたのだろうか？また、自分勝手な義士の哀れな末路とは？結婚式で、義士が過去に私にひどいことをされたと言い始めるも、その直後に衝撃の事実が判明。夫の姉のせいで結婚式を台無しにされたんだけど、その愚痴と今後の相談をさせてほしい。私と夫の出会いはマッチングアプリだった。話もあったし互いの家も近所だったので、交際するまでに時間はかからなかった。交際を開始して半年ほどが経過したところで、彼にプロポーズをしてもらった。断る理由もなく彼からのプロポーズを受けて、互いの両親との顔合わせも問題なく終えた。そして、これから本格的に結婚式に向けて、動き出そうというタイミングである問題が発生した。それは弟が結婚すると知り、わざわざ義士が私を見に来た時のこと。私の姿を見た義士は私の顔を見た瞬間に、私に対してものすごい憎悪を抱いた表情をして、なんでよりにもよって、こんな極悪非道な女なんだ。と、私につかみかかる勢いで、罵倒をしてきたんだ。ちなみに私はここまで人に恨まれた経験がなく、フリーズしてしまいとっさに反論はできなかった。結果的に、夫と義両親に義士を取り押さえてもらい、助けてもらったんだ。その後義士は、お前のせいで私の人生はめちゃくちゃだ。お前だけ幸せになるなんて絶対に許せない。と、私に対して敵意を向けた発言を言い続けたので、もう無理だと判断した夫が義士を車に詰め込み、義実家に強制送還してくれた。その後、止めと夫に土下座をする勢いで謝罪された。正直、夫と結婚したと同時に、あの義士が親戚になるのかと思うと、今後の結婚生活自体が恐怖でしかなく、結婚自体を一度白紙に戻したいと言ったんだ。それに対して夫たちは、あのバカ姉が本当に申し訳ない。姉とは一切関わらなくてもいいから、結婚をやめるなんて言わないでくれ。あの子は昔からあんな風に機嫌が悪いと、ヒステリーになるの。怖い思いをさせて本当にごめんなさい。でも悪気はないと思うの。と、再度頭を下げてそう言ってきた。その後、うとに促されながら義士が、先ほどは急に怒鳴ったりして、申し訳ありませんでした。と、謝罪をしてきた。なので、今後一切義士と関わらないことを条件に、私は予定通り夫との結婚をすることを決めた。今思うと、我ながら浅はかな考えだったと思う。その後、夫や義両親の監視もあってか、義士は私に突っかかってくることはなく、スムーズに結婚式の準備を進めていった。結婚式に義士を出席させるなんて怖いことを、したくはなかったので、夫と相談して義士の欠席が気にならないように、できるだけ小さい式をすることにした。義士は呼ばなかったのに、結婚式に来たってことか。式に呼ばなかったこと自体に、義士や義両親は文句は言ってなかったの？義士を結婚式に呼ばなかったことに関して、義士も乙女も文句なく了承してくれたはず。でも、結婚式当日になって、何食わぬ顔をして義士は会場に来たんだ。しかも、お葬式のような真っ黒なドレスをまとってね。披露宴が始まり友人や親戚たちにおめでとうと、祝いの言葉をもらい幸せを噛み締めていた時だった。バンッと大きな音を上げて、会場のドアを開けて入ってきた喪服を着た義士は、一目散に私の元に走ってきて、この泥棒猫、私は3年前にあんたのしたことを絶対許さないから。と、罵声を浴びせながら、手に持っていた墨汁を私にかけてきたんだ。義士を追いかけてきた式場のスタッフに、すぐに義士は取り押さえられた。しかし、その途中で義士が、皆さん、この女は人の男を奪った上に、その男につきまとい行為をしたと嘘をついて、私を貶めた女なんです。この女のせいで私は人生めちゃくちゃになりました。皆さん知ってます？こいつは動画配信者で、いろんな男と遊んでるんですよ。などと大声で吐き捨ててくれたおかげで、私のことを知らない夫の親族や友人の私を見る目が、疑いの眼差しをしていたよ。もちろん、私は動画配信などしたことはないし、人の彼氏を奪ったこともない。なのに、なんでこんな目に遭わないといけないのかと、涙が溢れそうになった瞬間に式に出席していた妹が、もしかして義士さん、私と姉を間違えてませんか？あなたが言っていることって〇〇くんのことよね？と、取り押さえられた義士の前に出てきた。私たち姉妹は身長は10センチほど違うんだけど、顔立ちが似ている。それって妹と間違えていたってオチなの？しかも、義士が言っていることが事実なら、一致家族の方が立場が危ういのでは？
騎士が妹の顔を見た瞬間、お前のせいで私は〇〇くんと離れ離れになったんだぞ。いい加減にあの人を私に返せ。この犯罪者。と、標的を私から妹にシフトして、口での攻撃をしてきた。その後、騎士はスタッフの人に強制的に追い出されたので、式自体は続行したんだけど、その後の雰囲気はお通夜のようにしらけてしまったよ。唯一の救いだったのが、式場のスタッフがそんな私に同情してくれて、早急に綺麗なレンタルドレスを着せてくれたことくらい。そして、なんとか結婚式が終わった後、義両親と夫が私に謝罪していたけど、最後に、姉にここまでのことをさせたのは、一致の妹のせいなのでは？と、言われてしまい、夫との幸せな結婚生活が送れる自信がなくて、少しの間、実家に帰らせてもらいます。と言って、そのまま実家に帰ってきた。今の現状を整理することと、心の整理を兼ねて書き込ませてもらったよ。先ほど、妹から話をさせてほしいと連絡が来たけど、この状況で妹の話を聞ける自信がないので、一旦保留にしている。話を聞いた方がいいと思う？うわ、かなりかわいそうな話やな。結婚は夫への愛情があるかないかでだいぶ変わる。これで全面的に妹が悪いってなれば、目も当てられないから聞きたくない気持ちはわかる。でも、今後どうするのかを兼ねて、家族で話し合わないといけないよ。今は聞きたくない気持ちはわかるけど、こういうことは早めに知っておいた方がいい。みんな一致の妹が悪い体で話をしているけど、まだ義士が嘘をついている可能性があるんじゃね？てか、妹さんは浮気とかしそうな子なの？妹は現在ちゃんとした社会人で、実家から少し離れたアパートに暮らしているよ。ただ、今まで妹から動画配信をしているなんて、聞いたこともないし、いろいろと大雑把な子だけど、浮気や嫌がらせをするような子じゃないはず。義士の嘘っていう線もありそうやん。姉なら妹のことを信じて、話を聞いてやってもいいんじゃないか？スレミンたちのおかげで、少し頭の中が整理された気がする。とりあえず、今の状況を把握するためには、妹の話を聞くことは必須だよね。今から妹に連絡を返してみることにするよ。話を聞いてくれてありがとうね。また何かわかったら報告しに来る。こうして、一致はスレミンたちに元気づけられて、妹の話を聞くために一旦スレを離れていった。そして、一致が再度スレに戻ってきた時には、この書き込みから3ヶ月が経過していた。以前ここのスレに義士に、結婚式をめちゃくちゃにされた話を書き込んだものだよ。本当はもっと早くに報告したかったんだけど、あの後ノンストップで話が進んでいったので、書き込むのが遅くなってしまった。ちなみに、結局夫とは離婚して、義士とは完全に縁を切っているので安心してね。この書き方からするに、やはり義士が悪者だったのか。ひどい話だったから心配してたよ。離婚した流れを書き込んでおくれ。覚えててくれた人が多くてありがたい。あの書き込み後、早速実家で両親と一緒に、妹の話を聞くことになったけど、その時は私もあまりに衝撃的なことが多くて、両親も四十口が開きっぱなしだった。実は妹は数年前から仲のいい仲間と、ゲーム実況の動画配信をしていたそう。ただ、妹たちの動画がものすごく伸びたり、リスナーが多いわけではないので、趣味の範囲内で楽しんでいたみたいなんだけど、その中でメンバーの〇〇くんの熱烈なファンがいた。それが義士だそう。義士はその〇〇くんに向けて、卑猥なコメントを書き込んだり、探偵を雇って〇〇くんの家を特定して、家に押しかけたり手紙を送ってきたみたい。その〇〇くんは何度も義士の告白を断ったそうだけど、諦めてくれなかった。そして、ある日偶然義士が〇〇くんと妹が、一緒にいるところを目撃してしまったようで、その後、A は自身の SNS や妹たちの動画配信時に、誹謗中傷コメントを大量に書き込み始めたそう。そして、妹たちは身に覚えのない誹謗中傷に、我慢の限界が来て、とうとう義士を訴えたらしい。義士の主張は、〇〇くんと私はお付き合いしていたのに、同じメンバーのバカな女と浮気をされた上に、別れた後でも二人に嫌がらせをされて、とても困っている。と、妹たちと全く違うことを言っていたそうで、最後の最後まで曲げずに裁判までしたみたい。結果は、証拠を確保していた妹たちの圧勝で、その後は何もされなかったみたいだけど、今でもその時のことを恨んでいるんだろうね。3年前なのに。妹に似ていた一致を見て、3年前のスイッチが再起動しちゃったんだろうね。この3年間はずっと恨みを育ててきたと思うと、恐怖でしかない。一応、妹から裁判の資料や、義士による嫌がらせ行為の証拠を見せてもらったので、私を含めた家族は妹の話を信じることにした。
ただ、その段階では悪の元凶である義士の家族の夫と離婚するかどうかまでは考えられず、ひとまず私は夫の気持ちを聞きたいと思い、妹と義士について話し合いたいので、時間を取ってほしい。と、メールを送った。その後すぐに夫から電話がかかってきたので、家族が見守る中で夫と話すことにしたんだ。夫は最初の方は私の心配する言葉をかけてきて、そんな夫に私は、これから私との結婚生活を続ける気がある?と、伝えたんだ。いつもの夫であればもちろんだよくらい、すぐに言ってくれるはずなのに。その時の夫は私の問いに、明らかに言葉を詰まらせていた。そんな夫がやっと出した答えが、イッチとは今後も夫婦として一緒になりたいと思う。でも、さっき姉さんからイッチの妹が、やってきた悪行の数々を聞いてしまったんだ。俺も両親もイッチの妹とは関わりたくないので、結婚生活を始める前に絶縁してほしい。というものだったので、私としてはとてもがっかりした。だって、夫はなんだかんだ言っても、義士の意見ばかり信じていたのだから。その瞬間に私の中の夫への愛情ゲージが、なくなっていくのを感じたよ。その後、聞いてもいないのに夫は、義士が夫たちに話した内容を報告してきた。その話を簡単に書くと、義士の中では〇〇くんとは恋人同士だったんだけど、それに嫉妬した同じ配信グループの妹が〇〇くんを奪い、〇〇くんとの仲を引き裂かれた。その後、妹は義士をさらに陥れるために、義士の住所をネットに晒したり、義士の住んでいるマンションに着払いで、いろんなものを届けるようになった。我慢できなくなった義士は妹と〇〇くんに対して、被害届を出して裁判をしたけど、妹たちの雇っていた弁護士が優秀で、義士の惨敗で終わった。それから〇〇くんや妹からの被害がなくなったため、義士は二人への恨みを忘れるようにしてたんだけど、弟が結婚すると聞いてその婚約者の顔を見に行くと、それが自分を貶めた女だったので暴走してしまった。人違いで迷惑をかけた私に関しては、義士は謝罪はするつもりはあるそうだけど、妹と似ている女性と同じ空気を吸いたくないので、婚姻生活を続けるなら自分の前に現れないでほしい。その話を聞いた夫と義両親はあろうことか、義士の話を信じきっている様子。夫は、姉さんも一応被害者だったんだし、今回の件は水に流そうよ。イッチの妹ちゃんも、過去のことを掘り起こされたくないだろうし。と、私を説得しにかかってきた。その時点でもう私の中の夫への愛情は、完全になくなり、こちらの話を聞かずに、身内のことばかり信じる夫に怒りが込み上げてきた。そして私は夫に、義士が妹とのいざこざの話をしてきた時に、証拠とか見せてもらった?と、聞いたところ夫は、この件に関しては証拠は見せてもらってない。でも、姉さんの話が俺には嘘には見えないんだ。と、当然のようなことを言ってきた。それを私は鼻で笑いながら、先ほど書いた真実を夫に告げたんだ。その話を聞かされて夫は電話越しでもわかるほど、動揺していたのがわかったよ。そんな状態の夫に、イッチはもう俺のところに嫁に来たんだから、こっちの味方をしてもいいんじゃないか?と、全く理解ができない持論を言われた。我慢の限界だった私はそのまま夫に、あなたと結婚したら、嘘をつかないといけないのなら、離婚して正直に生きた方がいいわ。明日離婚届を家に送るから記入をよろしくね。と、言い捨てて電話を切り、それ以降の夫の連絡は全て無視。その翌日に夫に言った通り、義実家宛に記入済みの離婚届を送った。随分思い切ったことをやったな。そりゃあ、義士に結婚式を台無しにされた上に、嫁なら義士のことを信じろと言われたら冷めるな。結婚してすぐだったので夫との財産分与はないし、夫も義士のことを信じない嫁はいらないだろうから、スムーズに離婚できると思ってたんだ。でもその数日後、実家に夫と義両親が、イッチはあの妹に洗脳されている。再度訴えられたくなければ早急にイッチのことを解放しろ。と、乗り込んできたんだ。家の外で暴れられるのは近所迷惑なので、3人を家の中に入れて、そこから話し合いが始まった。私たちの主張は、義士のことばかり信じている人と一緒にいたくない。できるだけ早めに離婚届の提出をしたい。というもの。それに対して夫たちは、妹は今までもそうやって人を洗脳して、いいように操ってきた人だから。一致は一刻も早く妹から離れて、夫との幸せな人生を始めた方がいい。と、諭すように言ってきたけど、全く心に響かなかった。それどころか一刻も早く夫と離婚したいと、再認識させられたよ。その場には義士はいなかったの?義士の家族はまともだと思っていたけど、やはり家族だね。
騎士も私への謝罪をしたくて、一緒には来ていたみたいなんだけど、妹と出くわしたくなかったので、車の中に待機していたみたい。妹は仕事で不在だと知った騎士は、意気揚々と実家に足を踏み入れてきて、始終、私と同席してくれた両親に、あの女のせいで人と関わり合うことが怖くなった。そのせいで男性とお付き合いすることができない。私がこのまま一生独身になったら、絶対に許さないから。妹がいかに劣悪な人間なのかなど、自分の不幸話をものすごい勢いで話し始めた。騎士は謝罪するために来たと言っていたんだけど、私への謝罪は一切されなかった。その後ろで夫と義両親は義士の話に、うんうんとうなずいていただけ。一通り義士の話が終わった後に夫は、な、わかっただろ？一致は妹に洗脳されているんだって。姉さんも悪いことをしたと思うけど、本当は被害者だったんだよ。と頭がおかしいことを言ってきたので、私は妹からもらった裁判の資料のコピーや、義士が〇〇君や妹にやった嫌がらせの証拠を、夫たちの前に叩きつけてやった。それを見た夫と義両親は顔面蒼白。義士はこんなの嘘だ。と言いながら、私が出した証拠たちを全て破り捨てていた。義士の錯乱した様子やその異常行動に、夫たちが義士のことを疑い始めたタイミングで私は、あれ？本当に義士のことを信じていて、真実を知らなかったんですね。と、あざ笑ってあげた。最後に義士にとどめの一言として、そういえば、妹から〇〇くんの近況を教えてもらったんですが、どうやらここ最近、妹じゃない人と結婚したみたいですよ。と、〇〇くんのことを諦めきれてなさそうな義士に、そのことを教えてあげたんだ。義士は最初は信じてなさそうだったので、妹に教えてもらった〇〇くんの SNS から、本人たちの幸せそうな結婚式の写真を見せてあげた。すると、義士は見る見るうちに顔が真っ赤になり、私の〇〇くんが見ず知らずの女と結婚。私のことを愛してるって言ってくれたのに、嘘をつかれた。訴えてやる。結婚詐欺だ。と、その場で泣き崩れながら、その辺のものを投げたり蹴ったり大暴れし始めた。〇〇くんの結婚話があまりにショックだったのか、暴れた義士を夫でも止めることができなかったので、私たちは警察に通報し、到着した警察官に義士たちを連れて行ってもらった。その後、私たちは義士に対して、器物損壊で被害届を提出した。そして夫からは、姉さんのことばかり信じてごめん。俺が悪かったから許してくれ。と、謝罪があったんだけど、どうしても義士のことを一方的に信じた夫を、許すことができずに離婚したいと言い続けると、やっと諦めてくれて離婚届にサインをしてくれた。なかなか大変やったんやな。その後、義士はおとなしくしているのかな？離婚成立後、できるだけ早く義士や元夫と縁を切りたかったので、あちら側の要望通り示談にすることに決めた。示談に応じる条件として、元義士が汚したドレスの弁償代や、私の実家で暴れた際に壊れた家具の修繕費と、慰謝料を一括で支払ってもらった。それで全て解決したものだと思っていた矢先、元義士が刑務所に入ることになったと、元夫から連絡があったんだ。どうやら元義士は〇〇くんが結婚したことを、自分の目で確かめるために、更新状を利用して〇〇くんの居場所を特定し、そこに乗り込みに行ったそうだ。そこで義士が目にしたのは、幸せそうに知らない女と〇〇くんが、仲良さそうに歩いているところだったみたい。それでまたスイッチが入ってしまい、〇〇くんの隣を歩いていた女性を押し倒し、暴行を加えようとしたらしい。ひぃ、怖すぎる。その女性は大丈夫だったの？幸いなことに、その場には他に通行人が多数いたようで、〇〇くんや他の人に元義士は取り押さえられたそう。その後、誰かが通報してくれたおかげで、警察が駆けつけてくれて義士は前のように連行。ただ、前回と違うのは実際に他人に危害を加えてしまったということ。自分の奥さんを傷つけられた〇〇くんは、大変ご立腹で元義士に被害届を出し、義両親が何度も説得をしても、示談に応じてくれなかったみたい。〇〇くんの奥さんを襲撃した際の元義士の、カバンの中には包丁が入っていたことで、奥さんの命を奪うつもりだったと判断されて、元義士の実刑が決まったとのこと。ちなみに元夫がなぜそのことを、わざわざ私に報告してきたのかというと、あの怖い姉さんはもう当分帰ってこないので、俺たちの仲を邪魔するものはなくなった。だからまた俺と一緒になろう。と、メールの締めくくりにそう書かれてあった。全く理解をしていない元夫に私は、前にも言いましたけど私たちの離婚は、義士さんが暴れたことが発端だけど、義士さんを何の証拠もないのに、擁護するあなたと別れたかったからだよ。と、
と、メールを返信してから、元夫のことを着信拒否にしてやった。私がスピード離婚したことに関しては、結婚式に参列した人たちは、非常識な義士がいるやつと離婚できてよかったねと、言ってくれる人ばかりで非難する人はいなかった。でも、風の噂で元夫は、周りの友人や親戚たちから、あの非常識な姉を野放しにしたと言われて、かなり肩身の狭い思いをしているらしい。一致が離婚したことに、精神的に参ってなさそうで安心した。一時は一致はどうなってしまうんだろうと、思ったけどいい感じに収まってよかったね。こうして、一致は報告を終え、静かにスレを後にした。そして、現在まで一致からの続報はないので、今でも平和な生活を謳歌してるのではないだろうか。もしもあなたに一致のような義士がいて今回のようなトラブルを抱えていたらどうしますか？コメントにて教えてくださいね。それでは今回はご視聴ありがとうございました。ちなみに、現在では匿名の誹謗中傷だったとしても、開示請求によって書いた人物を特定できるので、SNS をしている人は気をつけるようにしましょう。